はい、不足点の評価をぶち下げていきたいと思います。ということでね、スライムでねちょっとビジュアル担当してもらって、ちょっと行ってみずらしたいな、不足点なんとかちょっと右に気持ちじゃないと無理やろ、突破できんやろこんな性能なんで。あ、まあいいや、とりあえずちょっと殴っていこうかな。まあね、それはね、もう超バランス型にもしてるし、ネギキラー EL もね発動しちゃうんでね、やむを得ないとはやむ。なるほど、こっから先結構、ここ次のステージ問題だな。どうしようかな、入るの無理やろ。あ、入れた。オッケー。いや、まあ、スライムのおかげやね、どっちかといえば。友情ないの嫌いなんよ、俺。友情ないっていうのがさ、どうすりゃいいって感じじゃん。あ、配置してやることによってね。うわ、どうしよう。攻めるか。裏入るか。なるほど。スライムがおったけさ、爆発でどうにかなって感じ。スライム助けられたよね、実際。はい。あー、倒せんのやん。ちょっとだけ倒せんやん。剣取ってやろうか、じゃあ。一発殴ったら大丈夫や。さすがに。で、あー、入り良くないな、スラさんやけ。スラさん、イブラヒモビッチ。で、どうしようか。邪魔だな、あのプニ。あんまりずらしたかないよね。いらんことせんとこ。で、これ、一段階目打っちゃう。一段階目で倒せるのは雑魚やろ、正直。こんな威張った顔してさ。おーい、帰ってこーい。強。こんな強えやろ。下手くそな見せ方しても強えんやけ。うわ、これどうしよう。ちょっとむずいな。削らんして、あーでも、4P がいるんでね、これあえて、あ、これ割っちゃうな。危ね。何を考えと。4P がいるんで、あえてもうちょっとここ止まっとこうかな。上の方に。ちょっと痛いんよね。ちょっとあいつなんなん。で、これで、やってくれるやろ、さすがに。はい。剣もっとっすね。何回言うんかって話だけど。でね、やっぱ、ここは良くないよね。反射いじめみたいなとこあるんでね。どうしようか。これは、ちょっと、気持ちずらすのと、あと、配置してやりたいな。全然できんやん、バカ野郎。あの縦勘で、ちょっと待って、えぐいて。あいつやばくね。おい、死ぬんじゃねん。あ、ドレインにするけど大丈夫か。え？ドレイン、やばくね、あいつ。ちょっと待って。5万ぐらいなる。死ぬんじゃねん、これ。やべ、回復しやがったし。踊りゃ。まあでも、これで多分倒せるよ。さすがにね、本当は2段階目見せてやりたいけどね。そこ見せるまでもなく強いというね。え、強えやろ、そんなやつ。どう見たって強えやろ。黙って使ってるわ。